ンネル。DIM 人事部の川上です。川村夏希です。川本です。本日も某キー局ゆうせいさんにお越しいただいてます。ゆうせいです。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。ゆうせいさん（仮名の、はいはい）キー局勤務というところで、はい、元内情の話を、はい、気になる質問をいくつか浴びせていこうかなと思ってるんですけど、はい、まずテレビ局ってスポンサー収益がでかいわけじゃないですか。そうですね。 CM の金額で制作費だったりとかが全て賄われてるっていう認識が前提として合ってますか？はい、合ってます。そうするとクライアントがCM の会社になるわけですよね。まあ、代理店の先のエンドクライアントがあって、はい、そこがまあスポンサーになると思うんですけど、はい、そのスポンサーってやっぱ強いんですか？ちょっと質問がざっくりしてて申し訳ないんですけど、そのスポンサーが、はい、あいつはダメだやめろとか、スポンサーおごってんでこいつは下ろすとか、実際スポンサーのパワーバランスってなんかどんな感じなんですか？もちろんやっぱりスポンサーさんが提供してくださって番組が成り立っているっていうのはもう営業からまあ制作の AD の末端までも全部その意識は浸透しています。ただ仕上がった VTR をまあ逐一確認してこれはどうだあれはどうだとは言ってこないです。ここは絶対に言ってこないです。どちらかというと制作がそういうマインドでやっているので提供者がここなのでまあこの商品は使わないでおこう、飲料メーカーであったらこの飲料メーカーを使おうという意識から最終的にああいう番組になっているっていうような、なので、まあ、あの人をちょっと使いたくないなみたいな話は特にないです、はい、なるほどね。でも基本的にはこっち側、制作側の配慮ですね、うん、スポンサーがとやかく言うことはあんまりない、あんまりないです。数字が低いときは言われます？数字低いときは営業が言われますね、はい。あとテレビ見てるとなんか例えば飲み物とか飲んでるときにそれにこうモザイクかかったりするじゃないですか、はい、あれって何のためにやるんですか？あれはもうまさにその配慮ですね、うん、その A 社が、スポンサーについてたら B 社の、水はもうモザイク、大体モザイクついてるときっていうのは、はい、その競合が CM 打ってたりする可能性があるんですね、はい、その番組の途中でとかで打ってる可能性がある、または、うん、番組はあくまで番組なので、うん、番組中にそもそもその PR 商品の告知であったりとかは流さないというのが基本的な原則としてあるので、うん、はい、商品のまあ訴求 PR になるような演出は過度な演出は控えるっていうような意味でロゴは基本的にぼかすっていうことをやってますね。まあ、もちろん数字が上がるっていうところが条件だとは思うんですけど、はい、そのどうするとこう AD からなんかこうプロデューサーに出世 していくんですか？年を重ねればって言い方あれですけれども、うん、まあ、AD で下積みを重ね、早ければ2年、3年、4年ぐらいではディレクターに一度上がります、うん、まあ、会社によると思うんですけれども、うん、そこからディレクター、演出の道に進むか、うん、プロデューサーに舵を切るかっていうような、なんとなく一つここで分岐点があるんですけれども、演出とプロデューサーってざっくり どう違うんですか？ざっくり言うと面白いこと考えるのが演出、うん、それをお金的に予算的に達成できるか、うん、マネジメントするのがプロデューサー。あ、なるほどね、はい、うん、あのテレビ局ってすごく体育会系色が強いっていうふうに聞いたことがあって、うん、まあ、残業とかもすごいなんかあるって聞いたんですけど、はい、実際その辺ってどうなんですか？残業はあります、ありますが、会社の、まあ、方針としては働き方改革は本当に浸透していて、だいぶ無駄を排除しようっていうような流れにはなってきていて、3徹4徹みたいな当たり前だったものがもう徹夜はやめよう、22時に、部屋の電気を消そうみたいな、物理的にどうにか残業しないようなことをまあ会社がやろうとしているのは本当に事実で、なので減ってきているとは思いますね、はい、でも実際のこうなんか部長とかはこうちょっとパワハラみたいなこととかあったりとか？それはないと思います、はい、もう管理職がそういったものに敏感になっている時代になっていると本当に感じるので、もうパワハラセクハラはないと思います、はい。まあ、とはいえやっぱり放送時間が朝とかだったらもちろん夜働くのは当然のこと で、はい、その分休暇を取ったりとか、その、はい、放送時間に合わせて働き方も変わってきているような気がします、はい、いいですね。結構最近あのウェブ広告業界とテレビ広告業界すごく比較されてて、はい、テレビ広告の業界かなり衰退してきてるって言われてるかなと思うんですけど、はい、その辺って実際どうお感じですか？そうですね、視聴率で見ると
さほど変わっていない、売上で見てもさほど変わっていないというのが現状です。テレビ見る時間がそのまま単純にウェブに流れたというよりは電車の移動時間であったりとか、もろもろ含めてウェブに流れてきているというようなことがあるので、まあ、一概にテレビが衰退したとは言えないと信じてます。はい、信じてます。テレビ局目指したいっていう人は参考になればなと思います。じゃあ本日はここら辺でありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。